はい、皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは。KK でございます。今回はゴルバット大活躍動画ということで、軽く解説を交えながらお見せしていきたいと思います。では早速やっていきましょう。今回のこのバトルっていうのは、選出段階の時にはゴルバットかベトベトンどっちを入れようか悩んでて、相手に物理アタッカー多かったんですけど、レヒレがいたんで、ベトベトン入れないといけないなと思ってて、でも結局ゴルバットを入れようなんてベトベトンを外した結果、カップレヒレがくっそ重くなりました。最初はね、そんな感じでございます。この対面、ヘドロウェーブがあったら、まあ、いい感じに削れたんですけど、こちらにドキングを覚えさせていないので、交代するしかありません。交代先はウツロイドです。まあ、相手熱湯ぐらいかなと思ってて、ウツロイド交代したんですけど、まさかのハイドロポンプ。まさかのハイドロポンプだったんで、こちらも焦り確定2発取られちゃうと。熱湯ならまあ2発耐えて、ヘドベヘドベって言ったんですけど、まあハイドロポンプだったということで、非常に悲しい結果になりましたと。ハイドロポンプしっかり当てられて、ウツロイドを突破される。この時点で、ニドキングゴルバットと、ミストフィールド状態なんで、毒毒も効かない。あ、これやべえなと。やべえなとなって、まあ、こうゴルバット出したのは、トンボ返りでできるだけ削ろうかなってなったんですけど、まさかまさかの、ここでま、Z 黒い切り、いつものテンプレですね。レヒレの。カップレヒレのテンプレの Z 黒い切りをされて、回復されて、絶望を味わいました、これ。これ絶望さして、ああ、こりゃダメだーって、回復されちまったーってなって、絶望を味わい、ゴルバットは帰っていきます。そしてあとはもうニドキングで、この時点で、この動画実況撮ってたんですけど、この時点でもう録画停止ボタンを押して、あ、これはボツ試合だな、負け、ボッコボコにされたし、ボツだなって感じで録画停止しました。あとはもう大地の力で適当に、アバルポン当たらない、アバルポン当たらない、あ、ワンチャンこれあるんじゃね？ワルポンだったし、とか言って、ワンチャンあるんじゃね？とか言いながら、裏でひたすら潜ってやってて、ハイドロポンプ、ハイドロポンプ。で、当てるじゃん。で、タスキだから、耐えるんですよ。で、もう一発、大地の力当てて、ワンチャンこれあるんじゃねえかなーって思いつつも、もう7割ぐらい諦めながら、大地の力を選択して、まあ、ここまで削りました。で、自然の怒り。で、ここで初めて、あ、自然の怒りって、HP1 だったら0にするんだっていう仕様を知り、あ、なるほど、ためになったねー、ためになったよーって裏でね、叫びながらやってました。これハイドロポンプを当てられてしまって、あ、これはやべえなと、こんだけ削られたらやべえなって感じで毒毒を当てていきます。これどうだっけか、毒のダメージで落ちるんだっけか、確か落ちるんだっけか。落ちなかったらいいなーとか思いながらもやっぱり落ちちゃうんだなといった感じで落としてしまう。落ちなかったらここを半休めで少し回復できたと思ったんですけど。で、これガブリアスだけど、ガブリアスならなかなかいけんじゃねって感じで、これちょっとテンション戻って、岩石封じ、あれいけんじゃねって、ストーンエッジだったら絶対負けてたけど、ガンプこれあんじゃねとか言って半休め連打ひたすらします。あ、ついでに言うとこれ、まだ半分ターンいってませんよ。こっからが本番だから、ゴルバチョフの。まだ半分以上あるからね、ターン数は。ひたすらガンプー出して連打してきて、あ、これ、スカーフかなと。一瞬ここでスカーフかなと思う。スカーフガンプーでもないしな、スカーフならエッジだろうなって思いながら、まあ、毒々入れます。あとは、全部毒殺するからね。見とけよ、このゴルバットの超耐久力を。で、これ引っ込みろ。あ、ガブリアスじゃ無理だなって諦めてギャラドス来ました。あー、ギャラドス、竜舞とかもあるし、なかなかめんどくせえなーって考えながら、まあ、こっからはもう卓に勝っていかなきゃいけないんですよ。こちら黒い霧を持っているので、ステータスを戻すことは可能なんですけど、その黒い霧を放つターン、それを、まあ、これ身代わりと、ここで僕は裏で、すり抜けをご存知でないとか叫びながら毒毒を放ってました。これマジです。すり抜けをご存知でないって、ここでワンチャン生まれましたね。で、このターンだ、なんだっけか。多分ね、このターン僕、竜舞読み黒い切りしてる気がする。多分だよ。確かこれね、竜舞読みで黒い切り放った気がする。確かそうだった気がする。こう、跳ね休めする意味ねえなーってなって、
ダイね、黒い毛で放ってるんですよ。で、ここで、竜舞しとなかったことにして、毒のダメージを与えるっていう、素晴らしい選択をして、毒になって、で、ここで、まあ僕も竜舞しないかなって思ったんですよね、これ確か。黒い霧見せちゃったし、まあ竜舞しないからここはもう攻撃読んで、羽休め選択を正解かなと思って、こう羽休めを選択してます。だがしかし、お相手は確かここで竜の舞を、してくるんですよね。黒い霧を見せたのにもかかわらず、竜の舞を選択するこの強気なプレイングに僕は圧倒され、ここでたくまきをしています。はい、たくまきしてます。で、ここでもう一回黒い霧しないと、どんどん積まれたらやべえなということで、ここは僕黒い霧を選択しています。滝登りね、こっからね、氷の牙じゃなくて滝登りだったから、すごい内心冷やしてしました。ひるまないでくれ。お願いだから、ひるまないでおくれとか言いながら、ひたすら願いながら、選択しました。技選択してました。で、ここであえて竜舞するターンがもうできなくなったんで、羽休み安定と。で、滝登りを相手してくれ。ここで、ひるんだら負け、ひるんだら負け、ひるんだら負け、ひるまないで、ひるまないで、ゴルバチョフとか言いながら、羽休みを選択。OK、回復していくと。これで、メガギャルドスは突破です。で、残りガブリアスとなって、そのガブリアスが、剣舞持ってたらちょっとややこしいなって思いながら、このラストの対面になるんですけど、なんだっけ、この対面どうなるの？激鱗か。激鱗、ここで多分まあ、スカーフだろうなっていうのは分かったんですよ。激鱗は、確定2発耐えます。このうちのゴルバチョフ。しか進化の奇跡持ち、HB ゴルバット。ドンキで最地にしてます。ガブの、イジッパだっけ？特化激鱗でも、確か2発耐えるんだっけか。それぐらいクッソ硬いんで。クッソ硬いんで、うちのゴルバチョフは。で、あとは羽休みをひたすら連打して、相手が毒で倒れるのを待ちます。すっげえ毒統一らしい戦い方してんなと思うけど、まあ、こういう試合はね、物理アタッカー、そのゴルバットクソ舐め選出をしてくれないと、成立しないんで、特殊アタッカーテテフとかコケコがいると、やっぱ、ベティとかベトベトンとか、まあコケコだったらニドッキングあたりで、なんとか電気技を透かしてっていう展開を持ってかないと難しいんですけど、こんな感じのこういうバトルビデオみたいにガブリアスとかギャルドスとか物理アタッカーバックどんどん消え、特殊アタッカーが全然いなかった場合、基本的にこうやって、耐久合戦に勝つんですよね。で、相手が全然自称しない剣についてっていうね。それが一番僕はびっくりしました。なんでこいつ自称しねえんだって 30% に減ったにもかかわらず、減ったのはわかるけど、一回ぐらい自称するだろうとか思いながら、このね、ひたすら羽休め連打をするっていうね、この姿。で、最地なので、まあ、最速でも大丈夫なんですけど、自信は当たらないと絶対に。最地にすることによって高校羽休みができるっていうこの安心感。があるんで僕は最地を選択しています。で、このターンだっけ、もうそろそろ終わるね。で、次のターンは絶対に羽や急所に当たっても、この時点で急所に激鱗が当たったとしても倒れることはありません。そしてこのターンでラスト羽休みを選択し、 HP を全回復にして、対戦ありがとうございましたといった感じになります。どうだったでしょうか、うちの進化の奇跡 HB 最地ゴルバット。技構成としては、毒毒羽休め黒い霧トンボ返りになります。トンボ返りを選択している理由としては、その高校トンボ返りを使うことによって、まず相手にガブリアスが来るとする、まあ毒闘士なんで、うちは地震が怖いんですよ、スカーフガブリアスの地震が。そこをまずゴルバットで透かす。で、次のターン、トンボ返りを選択することによって、相手が交換してくると、基本的にスカーフなんですよ。で、相手が突っ込んでくると、大体、剣舞とかしてくるんで、その、スカーフ以外の持ち物になると。で、そこでトンボ返りで、まあ、大体、タスキなんで、タスキを潰して、メガゲンガーを降臨させて、メザ氷を放って、倒すっていうのが、やり方で、基本的にはうちのやり方になってます。基本的に地面透かしからの
高校トンボ返りっていうのが基本的な動きになって、あとは耐久合戦で毒毒羽休め黒い霧ってやっていくっていう感じになります。ということで、ゴルバットの紹介は以上です。ということで、今回この辺で終わりたいと思います。ではまた次回の実況でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。